またにある福音。山を降りるとき、弟子たちはイエスに、ナゼリ法学者はまずエリアが来るはずだと言っているのでしょうか、と尋ねた。イエスはお答えになった。確かにエリアが来て、すべてを元通りにする。言っておくが、エリアはすでに来たのだ。人々は彼を認めず、好きなようにあしらったのである。人の子もそのように人々から苦しめられることになる。その時弟子たちは、イエスが洗礼者ヨハネのことを言われたのだと悟った。教会たちよ、今日、私たちが、その、イエス・キリストのご誕生へのもう一歩を進んでいます。この土曜日は非常に大切。なぜかというと、やっぱり、私たちの目の前に、この、洗礼者ヨハネの姿が現れます。で、洗礼者ヨハネは、エリアの、ことであると。エリアが、もちろん、キリストがいます。戻ります。まず、ね、まず、エリアが来る、と、キリストが言っています。でも、ね、すでに、エリアが来られた。来られたのに、人々が、このエリアの布教、エリアの言葉に耳を傾けなかっただけではなく、エリアをなんか、ね、殺すためでしょ。エリアを殉教した。そのエリアがね、今日のミサの第一の朗読には、シラ書から取られている、その第一の朗読には、非常に大切な務めがはっきり現れます。で、この第一の朗読はね、エリアよ、あなたはその驚くべき技のゆえに、どれほど褒めたたえられたことだろうか。あなたと等しく誇りうるものがあろうか。聞いてね。あなたは火の旋風に包まれ、火の馬の引く車に乗せられた、天に上げられた。だから、エリアが永遠の命のイメージでもあります。彼が火を通らなかったと言いましょうか。彼が直接に天国に入りますと。だから、イスラエルの、伝統によると、そしてイスラエルの、教えによると、この、聖書の、に基づいて、やっぱり、メシアの前に、メシアの先に、エリアがまだ戻るということを言っています。で、続きます。あなたは、書き記されている通り、定められた時に備えるもの。神の怒りが激しくなる前に、激しくなる前に、これを沈め、父の心を子に向けさせ。父の心を子に向けさせ。だからその災い、その日、その怒りの日、その嫉妬の日が、来る前に、それをちょっと止めるためには、痛みを、その火を、から守るためには、彼が来て、父の心を子に向けさせ、ヤコブ、諸部族を立て直す者、あなたを見る者、また愛のうちに眠りについた者は幸いである。この、ね、あなたを見る者、その愛の中に眠りにつく者は幸い。あなたと私のことです。
doste sono fruining ga chinu mai ni kyou mo eria o miru koto wa dekimasu. Sono eria wa dare yohane senreisha yohane tsumari anata o michibiku kyokai sono shisai tachi sono bokusha tachi sono katekista tachi mono sugoku taisetsu desu. Soste watashi tachi no tame ni senreisha yohane wa shujin ni mo naru aru wa okusan mo sono senreisha yohane no yakume o hatasu aru wa tomodachi aru wa kyoudai koibito ryoushin watashi tachi ni shiri o kataru watashi tachi o ironna katachi de kaishin ni hairu you ni maneku shito. Sai, senreisha yohane. Sono mokuteki wa nan desu ka? Kihon teki ni chichi no kokoro wo ko ni mukesase. Sono wa boku. Doyu chichi, doyu ko? Akuma ga doyu ko wo madowasta no ka? Adan to iba. Anata to watashi. On chichi ni taiste. Teiko wo suru you ni watashi tachi ni sasayaki o shita. Watashi tachi wo madowasta. Watashi tachi ni uzo o tsuketa. Katatta. Kino mo aite wa kawaranai. Zettai ni aite ga kawaranai. Dakara sabaku. Dakara shigata ga nai. Dakara aite wa warui to omotte shimau desu. Nado yo ne. De, kyokai wa watashi tachi ni chikazuku. Kyo, 12月10日であるから、ロレットの聖母マリアの、記念です。ロレットの聖母。ロレットではイタリアの町ですけど、やっぱりそちらでは、聖母マリアの家があります。で、その家の中には、やっぱり、神が人間となりましたと書いて、ナザレのところと、ロレットのところに、ね、ナザレには、セボマリアの奥の方の家の奥の方が残られています。残っています。で、その上に、大きな聖堂が建てられています。ロレトでは、軍隊順、軍、ごめん、十字軍が、その戦争があったから、聖地に、中世の間にね、ほとんど、巡礼ができなかったのに、ので、その軍が、ジョージ軍が、セボマリアの外の方の部分、そのセボマリアの家の外の部分を、だから、三つの壁を、イタリアまで、ロレトというところまで、運んでいった。で、その、聖母マリアが、イタリアにもあります。その、ロレットというところにもあります。その中で、神が人間となりました。教会。あなたの家。私の家。その中に、父と子らは、和睦することができます。エリア、つまり、洗礼者ヨハネと、の復帰を通して、その、和睦ができるようになる。だから私たちが、この太古説の間に、何回も見てたでしょう。まず改心する。つまり自分の罪を認める。自分の弱さを認める。自分が、父と切ったということを認める。それは洗礼者ヨハネの言葉。教会の厳しい、そうそう、厳しい真理の言葉のおかげで、私たちがそれを、認めることができます。なぜかというと、毎日、教会が私たちに、福音、聖書の言葉を、述べてくださる。で、その言葉の光が私たちを悟り、照らし、ああ、やっぱり、相手は相手ですけど、相手は、
いくら罪人であっても私は相手よりもずっと、ずっと悪い罪人であるということを、その聖母マリアの家だけに認めることができます。なぜかというと、洗礼者ヨハネ、つまりカテキスタとか布教する人たち、私たちに真理を語ってくださる、その方々は聖母マリアの御手に私たちを導く。その洗礼者ヨハネは私たちに真理を語る途端に、罪人であるあなたと私のために慈しみの体内があるということも教えてくださる、示してくださる。東方教会のね、に行けば、そのお御堂に行けば、やっぱりイコノスタシスというところがあります。いろんなアイコンね、ありますでしょ。その祭壇の前の壁で、その真ん中にドアがあります。司祭ポープがそちらを通るね。で、信徒たちが、その、最も聖なるところ、祭壇のところに行けない、ミサの間にね。で、その、最も聖なるところと、集会、信徒の、が集うところと、繋がる門は、聖なる門と呼ばれています。あの、王的な、王の、あの、門と呼ばれています。で、その右と左側、すぐ、一番大切な、聖書の人物が書かれています。一人は聖母マリア、一人は、洗礼者ヨハネ。両方とも、その、門を示す、そのイコンの中でね。でも、見たときに、一つのことすぐわかる。もちろん、聖母マリアと、洗礼者ヨハネが、その門、つまり、その門の後ろに、行われる神秘、パンとブドウ酒は、キリストの体と血に変えられるということ、変化されるということ、それを示す、もちろん、私たちの救いの神秘。けど、よく見ると、洗礼者ヨハネは聖母マリアを示す。聖母マリアは洗礼者ヨハネを示す。ということもあります。すべての聖書のことは、洗礼者ヨハネまで来ます。あの、旧約聖書は、彼に届くすべての予言、すべての出来事、すべての歴史は彼にまとめられて、そして彼が、その門を、キリストが来られるということを私たちに示す。でも、キリストが来られるということを準備するために、キリストの来臨を、今日、準備するために改心が必要。つまり、キリストが私のために来られるということを分からないと、キリストが来なくてもいいという感じですよ。あるいは聞いても。ね。だから、そのエリアの務め、つまり、キリストが私を本父と、向けさせ、和睦させ、それを、それが果たされるために、それが実現されるために、洗礼者ヨハネは、キリストの前に、今日来ます。復帰において来ます。いろんな出来事において来ます。私たちの兄弟、そばにいる、私たちに真理を語る、多分、あんまり、上手に語らない、あんまり親切に語らないけど語る。でも、聖母マリアも、私たちの家である聖母マリアの家も私たちのために整えられています。だから洗礼者ヨハネは聖母マリアの御体内まで私たちを導く。聖母マリアは毎日私たちが洗礼者ヨハネの声に耳を傾けて感心するように導いてくださる。それは太古説の、最も、中心なことです。中心的なこと。大切なことです。
でも、大骨折だけではなく、毎日のことです。信者の毎日の歩みはこれです。聖母マリアの家、つまり、共同体の兄弟と共に、聖母マリアと共に、洗礼者ヨハネの言葉に従って、責任者たち、私たちの信仰の先生、先に生まれた、先に経験した、そのカテキスタなどの言葉に耳を傾けて従順を守りながら、キリストに出会うことができます。キリストを迎えることができます。洗礼者ヨハネは殉教者でした。聖母マリアは霊的な殉教者でした。両方とも本当の殉教を予言して、その本当の殉教、キリストの殉教、私たちを救う、唯一な殉教、キリストの殉教に参加して、私たちをその殉教、その地、私たちのために流された地まで、私たちを導く。これは毎日のこと。毎時、毎なんか、いつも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 、私たちをそこまで導く。御父と和睦するため。そして、私たちが御父と和睦すると、私たちが子と息子と同じような経験をすると、相手との関係は同じものとなる。同じ和睦のことに、なるです。なる。なるのです。御父と、和睦したら、奥さんとも和睦する。主人と、子供たちと、両親と、兄弟と、その人と、隣の人と、隣人と、敵とさえ、和睦することができます。だから、クリスマス、この、イエス・キリストのお誕生は、これです。和睦。そのちっちゃな馬小屋では、私たちが解放されます。このちっちゃな子が、私たちのために命を懸け、私たちはこのちっちゃな子を拝んで迎えるならば、お父と和睦して、兄弟とも和睦する。聖母マリアの家に住むことになる、交わりの中に。これは人間にできないことです。ありえないことです。けど、キリストにおいて、できないことは一つもない。神であるから、神には全てができる。良い日を。